皆様こんにちは。ありママチャンネルのありママです。今回は週に一度のまとめ買いシリーズ、業務スーパーでお買い物してきました。帰宅後の保存作業や作り置きなどをご紹介します。よかったら最後までご覧ください。ではスタート。
回は紹介編の予定です。今回の動画は以上になります。よかったらチャンネル登録グッドボタンよろしくお願いします。では次回の動画で。ほなね、バイバーイ。